ですが、田中城を取り戻してからが勝負となるでしょう。今はまだ前哨戦でしかありません。今は竹中殿、小寺殿のそばにつき、差配の仕方を勉強しておりますよ。はい。かの者は向上心強く、常に勉強を続けている努力家ですから。口が悪いですからね。誤解されることも多いですが、松平のことを一途に考えてくれる良き将であり、良き乙女なのですよ、結城は。前方の部隊が田中城に取り付いたようですわよ。そうですね。見事な引き際じゃな。鬼の総大将は名将武田信虎殿。さもありなんということでしょうな。ですが、ためらいのないこの差配、感心してばかりでは済みませんわ。東方駿府館方面です。おそらくは信虎殿率いる本隊と合流し、決戦の流れになるでしょう。消せませんね。信虎殿はどうして本隊を動かさず、駿府館近辺に留めていたのでしょう。いくつか考えられることはあります。一つは本体をおとりにして敵本体を釣り上げ、周囲に潜ませた伏兵で一網を打尽にするという策ですが、伊賀衆や吾妻衆がかなりの数放たれているこの戦場で伏兵を隠し通すことは困難でしょう。二つ目は地中よりの奇襲です。しかしながらこの策を実行するのならばいつでもできるはず。わざわざ本体を駿府近くに止めておく必要性は皆無です。西方からマリさんを旗頭にした大部隊、北からは長尾武田の連合軍が駿河に攻め入っている。そんな中、本体を駿府館にとどめ、町の姿勢でいるのは不自然すぎます。二正面作戦を強いられるはずなのに、対策もせずに遅々とした動きに終始しているのはなぜか。理由はいくつか考えられますが、私も篠も結局は同じ答えに至りました。敵将武田信虎殿の目的は三河下山にあらず、彼の人の狙いはおそらくこの状況を作り上げることだと。どういうことです？掛川城への散発的な攻撃、そして敵本陣の遅々とした動き、二つとも兵法では下の下。武田信虎殿ともあろう英傑がそれを知らぬはずがありません。それなのに下の下の差配を取った。そうして出来上がったのがこの状況です。北に長尾武田の連合軍、西に織田浅井、そして松平と今川の連合軍がいる。つまりこの駿河に連合軍すべてを集めることが信虎殿の目的ではないかと私たちは考え至りました。じゃが連合をここに集めて何とする。鬼との戦に慣れた兵を集めても信虎には何の益もあるまい。はい。ですがたった一つ駅につながる人がいます。
そこまではわかりません。しかしながら今までの経緯を見るに、鬼が絡む時は必ず健介様にとって大きな転機が訪れています。それに加えてその刀でござろうな。ようやく荒かの末目を見つけたか。やれやれ。策とはいえ我慢はなれんな。殺したくて殺したくて腹の中で劇場がうずいてしまうわ。で、敵の状況は？北と西か。芸のないことよ。まあよい。我らに下された勅命は末の刀を血濡らすこと。ならばまずは小映えを散らし禅の支度を始めん。勅命を果たした後は好きにしてよいとのことだ。すべてが終わった後は三河を潰し甲斐を手に入れ、春信の柔肌に牙を突き立ててやろうぞ。楽しみだ。はあ、楽しみだ。ええ。ですが、敵の抵抗も激しくなってきた今、無理に押しては被害が増えるばかりでしょう。先ほど九伝無料にて報告がありました。比較的順調のようです。どうやら鬼が相模に流れるのを阻止するため、駿府館の東からぐるりと包囲する形で兵を動かしているらしく、ふむ、北条への手当てできるならばやっておいた方が良いだろう。後で難癖をつけられてはたまらんからな。駿河の今後を考えるならばそれが最良でしょうね。光とミクの気遣い感謝するの。いえ、策を練り主導しているのは武藤殿と山本殿のようです。長尾武田の連合を差配一つで一糸乱れず動かす統率力は脅威の一言です。織田も浅井も松平も勇者はきら星のごとくいるが、知者となると少ないからな。北の動きに合わせるためにも左右両翼に知者を派遣した方が良いかもしれませんね。そうですね。今のままでは東進する私たちの部隊が一歩遅れてしまう。篠？ええ、私と雫が両翼に向かいご当主様たちの補佐に入りましょう。皆様の抜けた穴は知勇兼備の私がいたしますゆえ、ご安心くださいまし。
すっごく心配なんだけど。お頭をほったらかしにして突撃したらダメだよ、梅ちゃん。大丈夫ですわ。みんなよろしくなの。みんな気をつけてなの。なの。マリは大将なのに何もできなくて、みんなに助けてもらってばかりなの。だからね、胸の奥の方がギューって苦しくなるの。でもマリ何もお返しできないの。それでいいの？マリ頑張れる！これはまた、なんともはや、軍師というのはこれほどの力を持っていたのですね。シノも雫もす知者がいるだけでこれほどまでに兵の動きが変わる。やはり時代は移り変わっているのですね。応仁はすでに昔ということですか。次に行くよ。さっさと馬に乗る。鬼だ、鬼がいるぞ。ワンコ、そこに猫耳鬼がいる。成敗してやれ。もうやだ、槍持ちたくない。武功を稼ぎたいって言ったのは若菜ちんたちでしょ。ほら、さっさと馬に乗る。わかったよ。くそ、こんな目に遭うんなら本陣先方で満足しとくんだった。若菜のせいだ。なんだよ、ワンコだって反対しなかっただろ。そういうのいいから早く馬に乗る。遅れると美月様に怒られるよ。わかったよ。じゃあ次は高草山に向かうよ。山狩りしてる足軽たちの援護だって。もうわかったよ。こうなりゃやけくそだ。なんだってやってやるぜ。
ご主人様。駿府館に動きあり。猿のような鬼を連れたひときわ体躯の大きい鬼が旗を掲げて進軍してきております。は、地黒の上に朱の丸、中に朱の横筋、裾に朱の武田菱の旗が。信虎おばさんが出てきたの。いよいよ最後の戦なの。緊張するの。掛川城からここまで1000程度の鬼を討伐できました。おそらく南進部隊も同じ程度は討伐しているでしょう。残りの鬼はおよそ8000。それぐらいならば包囲を維持できればすりつぶすことができる数ですな。長尾武田の連合軍も旗が見えるほどの距離に来ておる。このまま何事もなければいけるじゃろ。しかし油断は禁物です。相手はあの武田信虎殿。力攻めではいたずらに損害を増やすだけでしょう。ここはできるだけ慎重に。健介様。北方、武田菱が動き始めています。早い、ものすごく早い。黒地に白持ちの旗を掲げる黒備えが一塊となって敵中枢を目指しているようです。ふむ、黒地に白持ちの旗といえば夕霧殿の御旗ですな。ですがハニー、健介隊の数は300程度。私たちが前に出たとしても体勢は変わりませんわよ。かしこまりました。ならばこのガモを埋め、ハニーの望みを叶えて信ぜますわ。マリオ、しばしそばを離れるぞ。カズハちゃん、よろしくお願いするの。任せておけ。あやなが健介隊にいない時に健介隊出陣なんてずるいです。残念だったな。だが安心せい。アヤナになり代わり戦場の鬼は世が狩り尽くしてやろう。ずるいです。葵ちゃん、あやなを前に出してあげたいの。いいかなんなの。そうですね。今は天球殿をお助けすることこそ重要かと存じます。マリ様のご英断、誠に素晴らしく。アヤナ、しっかりと活躍してきなさい。やったです。マリ様、殿さん、ありがとうです。やれやれ。もう皆様アヤナに甘いんですから。だってアヤナはたくさんマリのことを助けてくれたの。だからマリもアヤナのやりたいようにさせてあげたいの。かよ、アヤナの背中を守ってあげてほしいの。承知いたしました。この榊原かよ、マリ様のご友情にお応えするべく存分に槍を振るいましょう。かよ早く早く。承知しました。健介様もご武運を。
夕霧様率いる黒備えのほか、突出している部隊の中に白地に黒の武田美氏の指物を発見しました。商用研修でしょうな。やれやれ、温厚な薫殿もやはり心中にたぎるものがあるようで。このような早い仕掛け、光が指図するわけはなかろう。二人が先走ったということか。御意、心中たける思いがあるのでござろう。しかし握手に過ぎますな。武田本陣、予想外の出来事に混乱しております。ひふみ殿の報告では馬場様、内藤様が後を追ったようですが、いかに武田家の性病とはいえ、夕霧様の馬術にはかなわないのでは？まさしく追いつけずに離される一方とのことです。健介隊は馬乗りが少ないですからね。このままでは間に合いそうにありませんわ。火縄にはすでに火をつけております。抜かりはありませんわ。定石で言えばその通りですわね。ですが鬼に通用するかどうか。何せ相手は近江に伝わってくる噂程度でしか存じませんが、それまで甲斐の黒人たちに押され気味だった守護武田家を立て直し、瞬く間に甲斐を統一したとか、多方面から攻め立てられながらも逆に攻め滅ぼしたりするなど、かなりの武闘派ですわね。ええ。ですがハニー、眉間にシワを寄せて悲観してみても何も始まりませんわ。今は目的を忘れず、目の前のことに集中しましょう。報告苦労でやがる。めまいにあだばた掲げられ、何故手綱を緩めねばならんでやがるか。解く走り解く打つ。武田が四女天弓信繁、武田が恥辱をすすぐことやめるつもりはないでやがる。くどいでやがる。よう言うた山寺。山寺一人で死なせはせんでやがる。ともどもいざ参らん。夕霧ちゃん。おい、来たでやがるな薫。お母さんの非道を止めるためだもん。私たちでお姉ちゃんの杖払いをしなくちゃ。よう言うたでやがる。東が都で姉妹揃って討ち死にし、武田が恥をすすぐでやがる。さすが天弓様、この説が全く追いつくことができんとは。それでもできる限り早く合流しないと。親方様はどうしておる？それでよし。さすが親方様である。対局を見失ってはおらん。でもこのままじゃ天弓様たちが。
最悪の事態を防ぐため、親方様はセツラを信じて行かせてくれたのだ。心よ、我らが身を盾にしてお二人を守り立てまつるぞ。はい。親方様、本当にこれでよろしいので。春日と心に全て任せている。しかしその手は血でにじんでいらっしゃる。大丈夫。きっと大丈夫。よい。どうでした？ああ、苦しんでおられるよ。甲斐の国主として、武田が棟梁として。しかし姉として、肉親として、板挟みでおつらかろう。私たちにできることは、その苦しみを悲しみに変えないこと。やるよ、来い。ええ。北から小娘の部隊が来ておるか。親の首を狙うとは不幸者めが。西は荒加賀が動いたか。ならば頃はよし。まずは弓取り刀を血祭りにせい。種を討ち取れば戦局は混乱する。泥相撲ほど血が流れるであろう。血を流せ。そして血を吸わせ。荒加賀の目覚めを進めることこそ御方の望み。さあ、殺し合いを始めようぞ。森を抜けたらすぐに戦でやがる。目指すは信虎が首ただ一つ。行け山寺。森を抜けたでやがる。愛は勝ったでやがる。山寺行け。山寺に遅れを取るのでやがる。向川衆全軍突撃するでやがる。おうやあやあ、我こそは日の本一の英雄、武田大前大夫が妹、武田天久信繁なり。下道に落ちた異形の鬼よ、我が手我が首我が命、取れるものなら取ってみるでやがる。やかましいでやがる。道を塞ぐな、塞がば死ぬぞ。そこのけそこのけ、天久信繁が通るでやがる。商用研修は夕霧町を守って。私のことは後回しでいいから。みんなの力、カオルに貸して。私と夕霧ちゃんにお母さんを撃たせて。ありがとう。商用研修も行きます。みんな私の旗についてきて。おう、言うでやがる。ようやった、向川衆。その命
この夕霧がもらうでやがる。解く賭けよ、解く貫け。主の武田菱を引き倒すでやがる。薫。大丈夫。続くよ。偉いでやがるぞ。背中は任せるでやがる。任せて。旗立てい。天球信繁が黒備え、薫信門が商用研修。共に死での旅へと赴かん。かかるでやがる。圭介様、夕霧の旗が敵本陣に突入しちゃったですよ。なかなか前に進むことができんの。敵本陣に向かっているのですから、当然といえば当然ですが、少し異常ですな。異常じゃと？どこがじゃ？鬼の力であればもそっと激しい攻防になるはずであるのに、鬼の動きが鈍い。まるで健介殿に殺されるのを望んでおるような。あの刀少し変わったと言っておったな。御意。信虎、いや吉野の狙いはそれか？その可能性もあるでしょうが、果たしてそれが何につながるのやら。よい、進まなければ景色は見えん。景色が気に入らんのなら別の道を行くだけじゃ。そうできればよいのですが。